よいしょ。じゃあ始めまーす。なんだっけ前回なんだっけ何でしたっけ。ああ、そう、捕まったんですね。そう、なんかね、悪い男に騙されて捕まっちゃったよっていう、そういう感じでしたね。なんだっけこれ。牢屋の扉。ああ、これか。あ、そう、出てくるの。勝手に出てくるの。助けてくれてありがとう。私の名前はキャンファー。かわいいですね。尻尾いいですよね、尻尾。私はアンナ・フランで、こちらはシスターセミア。あ、ラサールさんいらっしゃいませ。こんばんは、こんばんは。鈴木です。二人とも異端審問官よ。ここはどこか教えてくれる？牢屋みたいだけど、わかんない。あたい、何日もここに、あたいっ子か。あたいっ子か、なるほどな。何日もここに閉じ込められてたの。確かフリッカっていう女の人。その人があたいと家族を捕まえて牢屋に入れた。あたいたちを奴隷として売ろうって計画してた。なんてひどい。ここに連れてこられてからそれ以外の人には会っていないの。あたいの持ち物はこの穴で見つけた鍵だけ。鍵？どう思いますか？この鍵は役に立つかもしれません。その鍵、見せてくれるかしら？いいよ。はい、どうぞ。なんかこの子の服、あれですね。なんかこのゲームにしては珍しくめちゃくちゃ柄が入ってますね、これ。5階の鍵。気をつけて、フリッカの盗賊団の人が、まだうろついてるよ。あたいのこと助けてくれて二人ともありがとう。このことは忘れないから。遊びに来ました。あ、平ひろしさんいらっしゃいませ。こんばんは、こんばんは。私も行かなきゃ。気をつけてね、キャンファー。キャンファーってなんかちょっと言いづらい。あら、キモい。いや、可愛いです。アップできないのかな、これ。シスターセミナー、どうか離れずにこの早いあ、見える。この牢獄を出ましょう。姫様には私たちが必要です。なんか1周目の時に気にしてなかったんですけど、このちょっとね、わかりづらいんですけど、このちょうど、主人公のこの足のあたりとか、この女の子のね、股のあたりに書いてあるこのキーブレードみたいなやつ、これ十字架なんですよね。だからこの子もあれなんですかね。教会側のあれなんですかね。人なんですかね。とりあえず前行こうか。これ死ぬかちょっと、むずいかも、これ。これね、触ったら死ぬん触ったら死ぬんだよな、こっちは。いや、怖っ。結構幅が広いから。割とカツカツなんですよ。やってない。ちょっと押してない押してない。ちょっと右あるな、これ先に。リーチ長っマジ、こっちはね、不意打ちで死ぬんだから。やめてくださいよ。
何があるんだったかな、ここ。ぽよーん。知りたい。これちなみに、殴るとね、殺せるんですけど、これ殺せなかったらどうなるんだろう。私を殺してって言ってるんですけど。これどうなるんだろう。殺さずに行ってみますか。ちなみに殺してもね、なんもなかったんで。うん。アップだ。硬すぎる。硬すぎるっていうか、もう私の、火力がね、貧弱になってるせいなんですけど。もう一人ぐらいいたよね。なんもなかったからいいか、右。なんか死にたがってるやつはテキストだけ読んでくるか。やっちまったー。いや、パリしたかったんですよ、今。いや、パリしたんですよね。ちょっと心のパリが、ちょっとね、できなかった。心のパリ、画面見てないやつ。ちょっとね、ひよってタイミングがあれだ。ちなみにこれなんかね、当て身なんですけど、多分自分の体にね、体まで来なくてよくて、この丸くなってるところにね、当て身判定が出るんですよね。だから飛び道具とかだと結構早めに出しても、なんかね、取ってくれるから結構優しい。読んで、これ殺さなかったらどうなるんだろうね。なんか後で出てきたりすんのかな。ちょっとね、ワンパンで倒しきれないから、怖いんですよね。早い！マジね、攻撃早いんですよ。キャラによってめちゃくちゃ早いから。一回セーブしてこい。セーブ。で、左がなんもなかったんだっけ？多分、あれかな、収集要素かな。触ったら死ぬんだよ、こっちは。怖っ。間違えた。いや、セーブしといてよかった。いや、マジでセーブしといてよかった。いや、でも炎のやつはね、これまだね、優しいんですよ、正直。下がまらん。これまだ優しいんですよ。もっとね、えぐいのあるから。マジで。まあ普通にやる分にはね、2、3発ぐらいがね、耐えれる、あれなんですけど、まだね、えぐいのがあるんですよ。そこ抜けれないかもしれない。
これね、二段ジャンプです。アッパースラッシュができるようになった。これなんかね、結構変な、あれなんですけど、真上に飛ばないんですよね、これ。ちょっと癖が強い。これでね、登れるようになると。ほいっと。いや、もう余裕ですよね。今どこ開いた？あそこか。なんかあったっけ？多分あれかな？コインかなんかあったのかな？この二段ジャンプでもなんでこうしたんだろう。なんかね、前に進むのを、やっちまったかもしれん。危ない。なんかね、地味にこう動きづらい。あっぶな！マジで。本当になんか反射神経あれになってる。地下2階の鍵を手に入れる。今4階かな、ここが多分。ちなみにこれ当たったことないんだけど、どうなるんだろう。試しませんけど。倒しきれんかった。これで倒しきれるかなと思ったけど。勝った勝った。一回抜けた。いや、どうしようかな。これキックちなみに。安っ！ふざけんな、ほんとに。安すぎるし。回避間に合わないし。あとこれを。いや、マジで。あれ、当てた瞬間に回避しないと無理だよ。いや、ダメージどれぐらい出るかなって、見てからね、回避しようとしたら、もうダメだって。そんなことあります？だってこれ、3発しか撃てないんですよ、これ。3発しか撃てない、あれの性能じゃないんだよな、マジで。なんかね、ため時間も結構かかるしね。ここまで行って出せるんですよ。使い勝手で悪いですね。いや、マジで早っ。いや、振り向き早すぎるでしょ。でもやっぱなんかね、本体ダメージが怖いからパリーで倒すのがやっぱいいですね。なんか普通にやってるとね、パリー、どっちだっけ？一回セーブしてきていいですか？一回セーブしてきていいですか？普通にやってるとパリーってなんかね、全然強くなかったんですよ。今めちゃくちゃなんかレベル上がってて。はめやんけ。めちゃくちゃ逃げたわ、今。いやー、あれ、そう、本当に、なんかね、敵が結構ね、やらしいとこにいるから。やらしいとこっていうかなんか、この画面の、忘れてた、すぐいたねこんなの。いたねそんなの。こいつパリつくのか？だから普通に振ったのか。ここは何階だ？何階とかね、出ないんですよね。そこはちょっとね、あれ。出たっけな、これ。ここが2階か？これ何階？出たっけ、これ。なんかでも、自分で数えたら出るんで、わかるんですけど。
出てないな。ここ3階ですね。うん。で、2階の鍵ゲットしてるから、そっちかな。あとは、なんだっけ、死にたがってた人がいたところの、右側かな。あそこが、今2段ジャンプでね、行けるようになったんで。待って危ないマジで。アップねで、このね、2段ジャンプね、めちゃくちゃ判定でかいんですよ、これ。これ、異常な判定をでかさしてるから。でもこのゲーム、そういえばあれなんですね。なんかちゃんとこう、距離でね、ボイスが変わるんですね、これ。これ壊せんのかな、そういえば。壊せないよ。ボイスっていうか、こう、敵の音量がちゃんと変わるんですね、これ。あんま気にしてなかったけど。なんかボス戦だった気がする、これ。ボスっていうかなんかね、中ボス的なやつなんですけど、普通にやってもね、結構苦労したんですよね、これ。なんかね、地味に強かった。いけるかな、これ。あ、パリで出せないやつ。パリ出せないやつ。買った。あ、違う。ここ。その、範囲攻撃困る。ちょっとね、こう、でかすぎる。パリ取らなきゃダメか、一応。これ、モーションが結構ね、見づらいから。どっちだっけね、これ、左か？ガトチュ、ジェロス対。ジェロス危ねしょうもないこと言ってたら。これ届くんだよな。届くんですよね、これ。ちょっとね、疑惑の判定多いからね、このゲーム。パリ取るか。まあ、距離取るだけ取って。なんか謎の無敵なんてやるの。やばい、散る。取った。いや、ちょっと、押したって今。押しましたよ。いや、これ、もう一回行くのめんどくさいな、マジでこれ。こういうとこはね、めんどくさいね。よいしょ。使うか、これ。強っオーバーキルやん。オーバーキルも甚だしい。一応なんかね、まあ、雑魚戦はね、別にいいんで。まあ、これなんか、ボスとかね、中ボス的なやつはまあ、頑張っていこう。雑魚戦はもう楽しよう。で、振らせて、方法って何？これね、狭いからね、なかなか辛いよ。正直辛い。
うこの上から始めてほしいんですけど。押したって。もうね、こういうのね、欲張っちゃうんですよね、なんか。欲張ってね、死ぬ。マジで。これ抜けれんのかな？これ当たったらどうなるんだろう？なんか黄色いガスみたいなの。当たったことあったかな？毒だったかなあれ。それで降らせて。やべ！間に合わんか、やっぱ。振り向いてからだとね、間に合わないか、これ。難しいのが、あれなんですよ、振り向い、振り向いて、ちょっと、話の腰を折られて困る。振り向いて、なおかつ、ニュートラルに戻してから、回避ボタンを押さないとね、パリーが出ないんですよ、これ。ローリングとね、パリーが同じボタンで、ニュートラルか、そうじゃないか、みたいな感じで分かれてるから。勝った！全然減らないんだけど。3発だな、とりあえず。思ってる遅い。狭かった思ったより。お前そこずるいわ。そこはね、ずるいわ。それは乗るでしょ。乗るでしょ。なんか最初たまたま回避したけどさ。そこは乗るでしょう。いやー、結構きついね。やっぱ狭いからね。狭いの辛いよ。あと、買ったマジで。買ったいんだよな、これ。いや、普通にね、ボス級の硬さあるから、こいつ。硬いわ、マジで。なんか抜けた？ローリングで抜けれるんだ。丁寧にやっていくしかないんだけど。で、裏行く。早い。いやー、きっつこれ。きっつい。つらい。マジでね、振り向いてから、振り向いてからなおかつニュートラルにするのマジで辛い。難易度が高い。なんかね、強い。強いっす。抜けるんじゃん。ローリングで抜けるんじゃん、俺。これぐらいで、これ
れはね、避けれるんだよな、まあ。距離取ればいいから。これよ、これ。あ、間に合わんかった。これきつい。うん。うん。うん。いや、ほんと笑うしかねえ。うん。もう、吸引力が高すぎる。マジで。うん。うん。うん。で、やっぱなんていうんですか。端っこに追い込まれると、本体ダメージが怖いから、なんかね、ずーっとこう壁を整理しながら戦えないんですよね。適当にローリングでさ、後ろに回らないといけないんですけど。うん。ああ、もう嫌だ。なんでそんなところにいるんですか、マジで。なんなら、あいつ、うん。ボスと同じ回数だけ負けてる可能性ある。マジで。届かんかった。うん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 。で、ローリングで裏回ったら、一回避けた方がいいな。あっぶね！欲張ったね。うん。あっぶねー！こっち来ないで。あ、ちょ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 。やっぱね、欲張っちゃうんだよな。欲張っちゃうんだよな。でね、ちょっと、ちょっと近づきすぎて。取ったし今、カキーンって、カキーン言うたやろ、今。カキーン言うたやろ。やっぱ強いな、マジで。マジで強いんだが、こいつめっちゃ強いんですけど。攻撃判定のね、でかさがえぐい、マジで。あとこれよ、そう、本体ダメージがね、あるのが。待って、アップねー。いや、そう、意外と踏み込むんですよ、俺。だからね、微妙な距離だと、パリーしちゃダメなんですけど、かといって、後ろにこう、歩いて下がってから、振り向いてパリーが難しいんですよね。これ。あ、よかった一回裏回る。よ押したって。危ねえ。
あってるる。一回下がる。下がって。アップの。やばいやばい。下がる下がる。届きすぎなんだって、それマジで。その攻撃を。二段ジャンプで避けろってことなのかな、あれ。二段ジャンプ二段ジャンプじゃないとダメか。なんか当たんなかったぞ、今の出す。二段ジャンプで避けれんのか、これ。もしかして、でも、二発目が来るからな。押してるんだよな。押してるんですけど。いや、辛いよ。助けて。あとこの、毎度のことながらこの、道中がね、いちいちあるのが辛い。で、これで、しっかりと、相手の方をね、振り向く。死んだいや、もう振り向かないと取れないんだよな、あれ。二段ジャンプ試すか。二段ジャンプ試すか。ダメやんけ。パリーで頑張るか。あと一応あれかな、右端だったら、多分、できますね、一応。上が若干空いてるから。まあ、基本パリーだと。やべっ。すぐ下がって、押してるんだよな。押してるんだよな。ね、大事なのが振り向き。回避してすぐに振り向くのがね、大事。危ない、今死んでた。下がる。で、振り向く。振り向きにアップ。ちょっと待って。危ない。危な。押してんじゃん。カキンって言ってるじゃないですか。やばいで。これ、やっぱ振り向きに全てをかけよう。
これ。毒かなこれ。ずっと当たってたらダメなんかなこれ。うん。振り向き。振り向きが大事。振り向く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 。あー、きてきてきて。振り向く。で、振り向く。やべ。うん。あーなる。おいっす。やべ。うん。いけるいけるこれ。ちょっとね、近い。近い。はい。アップの。よくらない。ここでよくらない。下がる。取る。いや、開ける。おー早く死んで。死ねって言っちゃった。死ねって言っちゃったじゃん。はあ、強っ。やったいや、ありがとうございます。で、上にね、雑魚がいるからまだ、ちょっと油断できない。これ帰る途中死んだら、あれよ。待って、ちょっと落ち着こう。落ち着いて。上まだ行ったよな、これ。このジャンプ攻撃の判定のデカスなめんなよ、これ。尋常じゃないデカさなんですよね、これ。まだいたっけ。つらかった。ちょっと飛んじゃった。今ローリングしようとしてね。飛んじゃった。こっちまだ行ってないの。危な。いや、完全に何も見てなかった。あれこっち何もなかったっけ。確かね、お玉はね、ここで拾ったんですよね。あれやべなんか今食らわんかったけど。なんだっけこれ。あ、毒かあれ。なんだったかな。お玉あるだけだったかな。でも、1909。あ、これか。なんだっけ。なんもないや。3階の1909ね。危な。思ったよりノーモーションで投げてきたなこいつ。めちゃくちゃ発生早かったけど。勢いでいっちゃうの危ないわ。でここがね2階なんで、
ですよ、これきっついなと思って。もうなんか、一周目はマジでゴリ押しでやったんで、ここ。もう食らいながら、回復めっちゃ使ってやったから、正直抜けれないかもしれん。これ、えぐくないですか、これ。1、9、0、9。おー。あ、これまだ、後の方が良かったかな。これコインか。多分。でも、この一発食らったらダメって分かってる分、もうね、若干落ち着いてるかもしれない。気のせいかもしれない。危なもうね、色はね、反応早すぎるやろ。あ、危ねえ。結構ね、迷彩色だから。あれ鍵かかってる？怖いよ。1階の鍵。ちょっと待って、あの敵、よく見たらホットパンツじゃないですか、あれ。これ、ホットパンツと、タイツじゃないですか、これ。いいですね。私、めちゃくちゃホットパンツ好きなんですよ。めちゃくちゃ好きなんですけど。これな。これ殺さなかったらどうなるんだろうな。ホットパンツじゃないこれ。長いだけてか、その距離でさ、爆弾投げるってバカなの？そう。本体ダメージがあるから、上に着地できないっていうの。来いよ。来いよ。はい、このジャンプ攻撃で多分ここにも届くんですよ、これ。下から届く。アップだ。で、なんだっけ、上か。で、鍵取って、ほいっと。
何なんだろうな、マジで。うん。特に会話してもなんもないな。うん。はい。うん。この、なんかネズミがちょっとね、ドクロのやつと、なんか勘違いしてちょっとビビる。うん。動くものがね、全部敵に見えるんですよね。うん。いや、いい背中してますね、敵。ここなんだっけ？あ、これここか。うん。で、1階かな？うん。うん。ここが4かな、多分。3か、あれ。ここなんだっけ？ここが3階か。ここ行ってないですね。なんだっけ？うん。はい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 。これどっちに行けばいい？うん。うん。ここにセーブポイントあるの優しいな。潜り込むか、飛び越えるか、飛び越えるか。あったね！飛び越えよう。これどうしよう。潜るか。うん。いつ行けばいいのこれ。あ、これ、手前のやつ当たんなくね？っていうか、これ。なるほどな。なるほどな。あ、そういうこと？うん。一見難しそうに見えて、実はみたいな。あ、これ下から行かなきゃいけないパターンか。うん。あびっくりした。あったな、そんなの。うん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 。なんだろう、コインかなんかあったのかな、これ。じゃあ私ここ、またやるだけダメってことこれ。で、ここは抜けれるでしょ。この高いやつ当たんねえんだな、これ。なるほどな。じゃあ右側だけ見てればいいか。これは、ここ飛ぶか。これも飛ぶ。これはくぐる。うん。いや、これがね、観察力ですよ。観察力。今日メガネかけてるから。今日なんとなくメガネかけたおかげですね。うん。うん。いや、メガネがなければね、クリアできなかったかもしれない。うん。うん。うん。左がボスだったかな、これ。うん。うん。ヒットステップが長い。なんもないね、しかも。なんもなかったっけ、ここ。コインかなんかか。うん。うん。まあ、ちなみになんかコインは道中この、お香とかをね、買うのに使えるから結構ね、大事っちゃ大事なんですけど。あ、もう取ってるから関係ない。うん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 。とりあえず天皇賞なんとかなって。こいつめちゃくちゃ悪い声で言う。うん。うん。うん。そうね。あんたの仕事、あんたより仕事のできる人のおかげでね。うん。その修道、その修道女たちだけど、あいつらは役に立ったよ。そりゃそうでしょうよ、オリビエ。オリビエ？あんたは本当に使えない男。で、その熱狂的な信者さん、
たちは今どこにいるのよ。それにクソったれな魔女たちはわけのわからないことしてるし。あっちこっちで大騒ぎして。こいつが盗賊団のね、頭かな、多分。あれ噂をすれば。二人とも、どうやってもう黙れ、この役立たず。ざまーざまー可愛らしい修道女さん、何かを探して。こっちに来ないで。あなたには関係ないわ、この人殺し。ああ、面白いこと言うね。あんたたちだって同じようにひどいことするじゃない。口を慎んで。あなたのような人には神聖な使命のことが理解できないのです。神聖な使命だってごまかさないでほしいね。あんたらの使命に純粋さなんてかけらもない。あんたたちだって本当に分かってるんだろ。ここの広場がいい証拠さ。あんたたちがこの状況を作り出したんだ。この拷問があんたたちの神の究極の純粋さを表すっていうのかい？いえ、あなたには分からないのです。そんなに怯えることないじゃない。お楽しみはこれからだよ。あ、コーラさんいらっしゃいますね。ボス戦です。いきなりですが、ボス戦です。近づけないんだけど。近づけないんですけど。ちょっと早く前に行かせてくださいよ。あ、そこお前、ちょっと待ってよ。こっちがさ、待ってる間にさ、ここ。あっマジ結構苦労した気がする。これがね、やらしいんですよね、マジで。困るです。あっはめんけ。どうしようかな、これ。どうやって倒そう、これ。結構ね、ゴリ押しでやったんですけど、これ邪魔すぎない、これ。何それ。これがな、裏もあるか。裏もありゃいいか。なんだっけ、この。とりあえず裏もあるか。よけて。このなんかね、下から出るやつがマジ邪魔なんですよね。あっぶだ距離を捉えたくない。それが来るから。危ない。本当にダメージ。マジで。いや、本当にね、お前ずるいってそれ。モーション見えないじゃん。マジでトリシューラ危険出すとかよ、お前。今ギルティやってる人にはわかる。あれなんですけど、今の。
うん。それは回るか、やっぱ。で、下がろう。で、これ止めて、うん。やべやべやべ。そう、投げナイフがね、凶悪すぎる、マジで。これ、結構ね、見づらいから。うん。やべ。このリーチがあったとしてもね、やっぱね、やべ。危ない危ない危ない。うん。なんでつまんないよ、シスターちゃん。今、文字がね、見切れて見えなかった。あー、そうか。どこ行ったの？なんか出てきた。ギミックあったね、そういえば。ちょっと待って。それ全力なの？全力ですけど。いや、全力じゃないわ。ちょっと待って、きつい。これなんだっけ、このガス。毒かなんかだっけな。当たってもいいんだっけ、別に。うん。まあ、毒食らってもね、ぶっちゃけ継続ダメージがあるだけなんで。関係ないっちゃ関係ない。うん。お前よ。それさ、うん。バックステップです。もう、うん。流れが悪くなってきた。うん。うん。なんか食らってもあれ、なんかなんもなくね、あれ。あのガスなんだっけ？いやー、反応できんかった。毒だった気がするんですけどね。でも毒食らったことないけど、毒ももしかして即死なのかな？見えないマジふざけんな。見えない。マジでポチョムキンの取り修羅起きてるみたいなことしないでください。見え当たんないんだ一応これ。このバッ危ねいろいろ危ねこの裏回るのでは危ないかもな、これ。さっきみたいにね、バックステップされると困るんですよ。ナイフが飛んでこないかだけ見える。見えてんだよな。見えてんですよね、こっちにはよ。メガネかけてるから。メガネかけてるからな。見えてるんですよね、もう。見えてる。余裕。ちょ、早く終わって。でも毒だってやっぱ。どうしようか。ちょっと待って。見えてなかった。しまったな。そういえば一応ノーダメージっていうあれでしたね。どうしようかな。まあでもやれるでしょ、多分。
6回食らわずにもやるでしょ。うん。うんうん。いや、急に、あれ当たっちゃいけないって思うと、ちょっとプレッシャーがね、うん。あー、うん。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 このコイン爆弾かっこよくないですか？こういうのね、好きですよ。こうせんのかな？どこ爆発してんの？うん。うん。投げナイフが見ないんだよな。うん。うん。ほい。ジャンプしたかったんです。ジャンプしたかったんですよ、今。うん。実質避けてた。頭の中ではね、ちゃんと飛んでたから。うん。頭の中ではね、ちゃんと飛んでたんですよ。だから実質避けた。実質避けた。うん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 。はい。うん。このパリーあれですね、なんか。カウンター出なくてもいいけど、なんかその後の攻撃のダメージ上がるくらいは欲しいですね、なんか。せっかくだから。うん。危なっ。うん。やばい。ノーシバックステップがバレてる。ノーシバックステップ良くないな、マジで。うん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 。ローリングした後に飛ぶか。うん。そうしよう。うん。届くんかい。うん。なんでそんな探検でさ、なんでその探検でそんなジョニーみたいなリーチあるんですか？おかしくない？うん。こっちもなんかお玉でなんか、ありえないリーチしてるけど。うん。でもお玉って意外と長いのかもしれない。いや、うん。だってお玉振り回したことあります？ないですよね。しょうもないこと言ってたら刺された。うん。お玉って振り回したら意外とリーチあるかもしれない。うん。それかリーチがあるタイプの、リーチがあるタイプのお玉かもしれない。うん。うん。危なっ。うん。コインを潰す。別に潰さなくてもいいけど。ぶっちゃけ潰さなくてもいいけど。うん。
あべ、あばばば、あばばば、あばばばばじゃないわ。あばばばば、あばばばばじゃないわ。やっぱね、ゴリ押そうとするのがね、良くない。コインを潰せてない、避ける、止める。あっぶねー。ちょっと待って、今、これ謎の無敵あるんですよね、このパリ。なんかね、食らわなくて逆に焦るやつ。早く来てよ。ね、見えないんだよな。見えないんだけど、こっちはね、前に出られないんですよ。ナイフが飛んでくるから、完全に前に出られなくて。見えないの困るわ。ナイフいや、ほんとね、なんか、ゴリ押すのダメ。ゴリ押そうとすると死ぬからね、マジで。2発かな、判定は。やっぱね、投げナイフが、横向きの投げナイフが一番怖い、マジで。あれ強すぎるわ。これ何つまんないよとか言われても困ります。これな。そう、あったな、さっき。さっきからね、このフェーズに全然いけてなかったから忘れてたけど、あったね。ナイフ警戒して、ちょっと欲張ったかも。大丈夫？マジね、距離取られると困るんですよ。マジでナイフがね、あと半分なんですけど、いやマジナイフが怖すぎる。投げナイフだけ、これマジで画面外から飛んでくるの。全力じゃないですよ。4分の1ぐらいです。お玉があるから4分の1ですよ。やべ、きつい、これナイフ見えない。まあ実質ね、半分じゃないんですけど、半分っていうか、なんかね、ゼロになる前に終わるから、このゲーム。ほんで、面白くないな。じゃあ早く、あれしてよってなんだ。やべえ、お前そこに出してくんない。見えない。見えないのはずるいわ、マジで。やべ。あったな。見えないものを見ようとして。望遠鏡の動画危ねえ。いらんこと言ってたら死んとこだった。望遠鏡の覗き込むしかない。このナイフマジ怖い。ちょっと距離取りたくないんだよ。
私、投げナイフがあるからね、距離取りたくないんですよね。あれ、こいつ死ななかったっけ、途中で。やべ面白くないな、じゃないよ。怖い怖い。心臓が、怖い。やばい、待って。投げナイフが怖い。投げナイフが怖い。おしゃんこれよあっ本体ダメージいやもう、炎が来てたから、前出るしかなかったんですよ。で、こいつ終わんなかった、半分っていうか、なんかギリギリになったら終わるかと思ったら終わんなかった。これ潰す。やっぱね、投げナイフがね、やっぱ怖いが一番。あれマジで強いからね。あと本体ダメージ。信頼と安心の本体ダメージ。でもさっきからでもあれですね、結構ダメージベースが上がってきてますね。まあ勝てるのは勝てると思うんですけど。あ、そうか。そういう感じだったね。全力じゃないよ、4分の1だよ。困る。こっちはね、ノーダメージ縛りなんで、毒ももらってられないんだ、実は。そっちにはね、知らない都合かもしれないけど。知らない都合かもしれないけどさ。私、投げナイフ怖い。この3本のやつはね、ぶっちゃけどうでもいい。お前ふざけんなで、この単品投げナイフのね、恐怖よ。これマジで。まあ、画面外からさ、ナイフ投げといて何言うとんねん。あっぶね待って、下がろう。ナイフ警戒。危なっ。近い。下がりたい。はい。飛んで、一応取って、コイン、潰すか、コインね、なかなか食らう機会ないけどね。やべ。ナイフ怖い。マジで。アピールしてる場合か、お前。アピールしてる場合じゃないんじゃないか。私がその場、ふざけんな。お前、ちょっと今、テキストボックス出た瞬間、消えたじゃん、炎。なんかあれキャンセルされたと思ったら、やっとねー。ダメかも。ちょっと。おい、
追いかけてった今。ちょっと、落ち着いて。ちょっとね、集中力が。これ邪魔だな、マジで。もう危な。危ね。こっち向きに入ったらまずかったかも。お前どいてそこ。でもあれ食らわなかったな今。なんか知らんけど今食らわなかったですね、でも。でもこいつ倒したらでもね、終わろう。なんかちょうどいい感じですよね、でもこのゲーム。まあレベリングとかがね、ないから、今。なんかちょうどこうね、1時間ちょっとやって、なんかワンボス ?1 ボスみたいな感じで、なんかちょうどいいですね。今で受けれんの？今で受けれんの？マジ？今完全にダメだと思ったけど。ジャンプで避けた方がいいな、基本。ジャンプで避けた方がいいって言ってんのにさ、ローリングしようとしたやつがいるらしいです。そんなやつおる？そんなやつおりますか？やっちまいました。何回死んだんだろう。なんか死んだ回数とか数えたら面白いかもしれないですね、これ。手動で数えるのしんどいけど。怖い。ナイフが怖い、マジで。邪魔だった、これ。やっぱローリングして一回ジャンプだな。邪魔。見えない。すぐそういうことする。欲張った。正直欲張りました。いや、もうガスでさ、じらすのやめてほしいんですけど。欲張っちゃうわ、なんか。危な！ノーシジャンプ良くない。ね、吹き返して、しっかりとね。ほんで、欲張ったら死ぬんですけど、欲張
欲張ったら死ぬけど、早くね、終わらせたくなるんだよね。うん。うん。危なっ。二段ジャンプ全然使ってないの。避けるのはね、結構ね、便利なんですけどね、これ。うん。うん。やべっ、はめ。ちょっと待って。で、この位置でね、二段ジャンプすると、横にずれるからあれ食らうんですよね。横いよ。ちょっと待って、どこまで行けるここナイフ怖い。ナイフ怖い。うん。あ、それか。うん。裏行くか。うん。ナイフ警戒して。ナイフ怖い。マジで。ここ3回殴るのやめよう。よくない。欲張るのはね、よくない。潰す。うん。アップだ。ちょっと待って。ナイフが怖い。マジナイフ怖い。めちゃくちゃもう、めっちゃ怖いんだけど、ナイフ。投げナイフ。やっぱね、あれが一番、やべえからね。ここ3回ぐらい。黙っちゃうわ。もうめちゃくちゃ集中してるんですけど、これ。いやー、辛いよ。ダメだ。なんだ。欲望。行動がちょっと欲望ムーブになってる。よくない。あ、これリターン取れる。2段ジャンプ、着地。あれでリターン取れる。これ。若干ね、ヒットストップがあるから、そこのスキルあるけど。やばい、逃げるとこない。ちょっと待って。やばい。お、やっぱダメだな。裏回りちょっと狙うのよくないの。ちょっと今、後ろがね、ガスがあったから、裏回りしようとしたらね、バックステップで潰された。強いよ。やべね。待って。ジャンプ攻撃マジで強いな、これ。判定でかすぎて笑っちゃうんだけど。ここに
4回いける。うん。うん。ちょっと待って。どこに行けばいいの私。うん。いやー、タイミング悪かった。ちょっと早かった。遅かった。うん。まあでもいけそうな感じはあると。一応いけそうな感じはある。うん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 。このコイン叩くのね、やらない方がいいかもしれん。マジで無駄に被弾するだけだから。うん。マジで離れた時の投げないと怖すぎるんだけど。ずるくないそれ。うん。うん。うん。やっちまった、危ない。うん。でもこのね、マップの両端をね、線にしてるときは、なんだ、後ろに下がれば基本的にはナイフ避けれるから。お前ふざけんちょっとね。早く。この距離はまずい。うん。ギリギリまで下がってる時以外は、ナイフ当たんないからしゃがめば。しゃがまなくても当たんないのかちょっとわかんないけど。相手がね、同じ高さになければ大丈夫。そう、低いところにいられると、ナイフがね、当たるから。今ね、ちきった。うん。うん。いなくなったじゃん。マジ、ナイフ怖い。ナイフ怖い。うん。まあ今ね、全然当たってないけど、ナイフ。全然当たってないけど、正直、お前、コインのモーション、なかったじゃん、全然今。うん。マジで今、ジョニーかと思った。やっぱジョニーじゃねえか、こいつ。うん。ジョニーのコインはね、発生めちゃくちゃ早いんだよ。あれ、何フレだっけね、あれ。ギルティギアのね、ジョニーのコイン、めちゃくちゃ発生早いんだよ、あれ、確か。何フレだっけな ?6 とか8とかね、そんなんだった気がするんですよね、あれ。てか、そのコインあれだよね、なんか、時間経過か、地面に当たったら爆発じゃないんだね。いや、コイン自体に当たり判定ないと思ってたんですよ。そんなことなかった。いやーもうこのガス待ってる時間やだ、これ。集中力がね、持ってかれる。このガス待ってる間に。近い。近い。
ナイフ警戒して。ナイフちゃんと警戒して。警戒してるしてる。うわ、危ない危ない。危なっ。あ、ごめん、ちょっと待って、避けない避けない。早くなんかして。ちょっと待って。ちょっと待って、下がろう。ナイフ警戒してない。ちょっと待って。もっとさー。ずるい、その炎ずるい。今日倒せるかなこれ。長くてもね、2時間ぐらいで終わろうと思って。ナイフ来るタイミングが読めるんだけど。なんかそろそろ来るかなっていうのがね、わかる時がある。やべ、ちょっと待って、狭い。パリーすべきだった。ちょっと。いや、ぶっちゃけね、毒食らっても、そんなすぐ死なないからね。いいんですけど。普通にやる分にはいいんだけど。ちょっとね、縛りプレイしてる都合上にちょっと。いや、もう、耐えるしかなかった。受けるしかなかった、今の。やべ、危ねえ。いやーもうでもね、やっぱ、こう集中力がなくなる前にね、早めに倒したいっていうのがあるんですよね。このね、あれ意外とリーチあるの怖いわ。あれちょっと待って。行くとこなくなった。これに対してね、ちょっと欲張って死ぬことがある。避けるのはね、結構たやすいんですけど、欲張っちゃうんだよね。意外と伸びるからね、あれ。かったいな、マジで。邪魔炎が邪魔で攻めれない。一回やっぱなんか振らさないとね。動けない。やべ、待って。やっぱね、なんか振らせないとな、でもやっぱ。コインこれで消すか、やべ。やっぱこの3連ナイフ
クがね、一番攻めやすくはあるんだよな。近いね。これぐらいかね、やっぱ。うん。近い。動けない。うん。ちょっと一回待とう。いや、左に逃げる。ちょっと待って。やばい。ちょっと待って。行きます。うん。今、死んだわ。待って、これ、抜ける。あっぶな。終わりだー。勝った。強っ。うん。めっちゃ強かった。ありがとうございます。勝った。罪には代償がついてもある。ある者にとってはその荷は大きすぎる。代償のために、私はあとどれだけ殺せばよいのだろう。何があっても私たちは一緒です。今は任務を続けましょう。これ取ったやつなんだろう。どういう効果あんのかな。汚れただっけ。スタンダメージアップ。なんかね、一応スタンっていう概念があるんですよね、このゲーム。申し訳程度にあるんですよ。大体なんかね、スタンする前に死ぬから。スタンする前にね、死ぬからあんま意味ないんですけど。こっち。あれ、いけないんだっけ。あ、そうか。なんかね、いけないんですよね。疲れた。疲れた。いや、そんな感じで。今日はちょっと長かったですね。なんか強かったわ。じゃあ終わりますね。ありがとうございました。お疲れ様です。また今度続きやります。お疲れ様でした。お疲れ様です。ありがとうございました。疲れた。これなんか、ありがとうございました。お疲れ様です。これなんかゲーム画面をね、切り替えた瞬間、音が途切れるのなんか寂しいですね、これ。まあ、しゃあないけど。じゃあ、お疲れ様です。